はい、始まりました。アマディチャンネル。さあ、今回はですね、いよいよ英語講師オーディションの出場者の発表になりますね。まあ今回ですね、選んだのは、まあ一応8人の予定でやったんですが、9人という形になりますね。最後は難しかった。残り1枠、2枠に4人ぐらいが争ったって感じですね。で、最後はなかなか差をつけるのが難しいっていうことで、9人になりました。そちらを発表したいと思います。で、9人の動画が1月12、13、14というので流れます。火水木で、それぞれ6時、8時、10時ですね。2時間空けて、同時に出すともう再生数割れちゃうので、分けて出します。で、それぞれの再生数、そして高評価数ですね。低評価は見ません。で、今回多分高評価数だけでいくんで、まあ評価を隠せばいいかなと思いますけど、そして、審査員、武藤先生、時田先生、平田先生、前回と同じですけども、に見てもらいまして、3人の人を選ぼうと思います。そして、その3人が決勝になりまして、決勝は2分以内の動画になるんですけども、その決勝を見てくれる審査員が、1人ちょっと問題が出てしまいましたんで、一応、栄養済みの福崎先生、スタッサップの関先生、河合塾の成川先生、東進の安子先生、お一方できないんじゃないかなと多分思ってるので、ちょっと代わりに別の先生にお声掛けしたんですけど、ちょっとお返事がもらえない状況なんで、あ、ちょうど来ました、連絡が。審査員、はい、5人目の審査員ですね。ヨゼミの中本博樹先生です。英文法クラブでおなじみのですね、中本先生、ありがとうございます。やっていただき感謝です。よかった。ということで、この5人が審査することになります。では、出場者と出場者の出場時間を決めたいと思います。で、その後では、なんで僕の授業ダメだったんですかっていうのが結構ありましたんで、そちらについてもちょっとだけ触れようかなと思います。はい、ではまず出場者、1人目は、はい、岡崎先生ですね。まあ、当時の合宿でね、一緒になったこともある予備校講師でございます。そして次が、宇内先生ですね。英語嫌いな英語講師ということで、駿台全国英語模試1位、トイック満点英検9だって、そうだったんですね。続いて、あ、パト先生ですね。はい、毎回ね、ダークホースと言われる。パト先生ですね。今回は一体どんな動画を出してくれるでしょう。前回の出場者。あ、次もそうですね。杉村先生ですね。杉村先生も前回の出場者になりました。杉村先生、前回1番手でしたよね、動画ね。主に医学部受験生を指導されている先生ですね。続いて、永瀬先生ですね。あ、こちらも現役バリバリの予備校講師ですね。予備校講師に出場してもらうのはいいですね。続いて、高先生ですね。オーストラリア在住の日系オーストラリア人の方になりますね。セルタ持ってる方ですね。続いて、岩仙先生っていうのかな、なんて誰かがないですが、現役の高校の先生でございます。いやー、いいですね。学校の先生も登場していただけるっていうのは嬉しいですね。続いて、家田先生ですね。中高一貫校で英語を教えている先生です。そして最後が鈴木先生、自分で塾を経営されている方ですね。はい、といった形で様々な経歴、様々な先生ができました。まあ内容もね、まあ僕はもう見てるので様々です。いろんなことをやってるので、ぜひとも楽しみにしてもらえればいいんじゃないかなと思いますね。まあ、色とりどりの授業が見れると思います。まあ、本当にね、出場したということだけでも素晴らしいことですからね。ほとんどの人がこのチャンスがあるって知っていても出てこないですから。まあ、当然批判してくる人とかもいるわけですけど、コメントとかでね、チャンスをつかもうとしたその思いっていうのがもう嬉しくてしょうがないですから。それでは順番を決めていきたいと思います。はい、まず混ぜます。混ぜて、それぞれの先生の名前書いてあるんですけど、ここに。で、混ぜて、で、適当に何番目からか抜いていくっていう形にします。では、トップバッターいきます。12日火曜日の6時の出場者は、ここから取ろうかな。こんな真ん中あたりから取りましょう。これでしょ！タカ先生ですね。はい。しょっぱな。は、オーストラリア在住のタカ先生に決まりました。続いて、よっ。はい。岡崎先生ですね。はい。岡崎先生が2番手に決まりました。さあ、続いて3番手。岩仙先生ですね。はい。ということで、この3人が初日になりました。では、2日目。お、長瀬先生になりましたね。長瀬先生が2日目のトップ。5番目だから、8時ですね。に出場する方は、この方。
鈴木先生ですね。はい、鈴木先生が5番目。続いてが、ほっ、あ、植市先生ですね。はい、植市先生が6番目。で、残り3人ですね。はい、7番目は、これはだ。あ、杉村先生ですね。はい、7番目、前回の1番手、杉村先生。そして、8番目が、家田先生。ね、はい、家田先生が8番手。ということは、最後は、パト先生ですね。という風に決まりました。あー、なるほど。微妙に被らなかった。あ、ボード使って教えない人が見事3日に分かれてますね。被るかなと思ったんですけど、それは被らなかったな。なるほど。まあ、面白いんじゃないですかね。ここ離れて欲しかったなっていうのはあるかな。微妙にちょっとあるかもしれないですけど。まあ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 面白いかな。もちろん自分の頭の中に理想の出番ってあるんですけど、それには全然なってない。まあわかんないです。まあ動画出してみてっていう形になりますね。まあこれから私も全員分用意しますから。コメント欲しいということだったので、一応コメントしようと思いますが、最初に言っときますね。出場しただけ、一歩を踏み出しただけでも、世の中にいるほとんどの講師よりも前にいるんだっていうふうに思ってください。どれだけ教え方が上手くても、どうせ9割以上の人は世に出れなくて終わってしまうんですよ。そういう世界ですから。そんな中、ゼロよりも前に出たんですから。だから、すごい勇気と、一歩踏み出したっていうことを忘れないでください。それがとっても大事なことですから。で、ダメだった方々ですね。一つ目。制限時間を守ってない人がめっちゃ多い。はい。時間オーバーの人がめっちゃいっぱいいます。当初、半分ぐらいそうでしたから、もうびっくりした。もうその後いっぱい来たんで、よかったですけど、制限時間3分以内を過ぎてる人がかなり多い。まあ、あとはこれは助けましたけど、送り方がわからないと。動画の送り方がわかりませんっていう問い合わせがめちゃくちゃある。映像講師オーディションですから、映像の送り方がわからないとかっていうのは困ります。で、動画についてですね、動画の内容面について言うと、まずですね、まあ、特に現代文に一番多かったですけど、抽象的すぎる。こういう風にやったら解けるようになりますよ。こうやって読んでいけばいいんですよ。みたいなのが多かったんですけど、具体例が一個もないっていうのがすごく多かったですね。だこうすればいいんだよ。わあ、そうなのかって思えない。こういうルールなんですよ。で、これを当てはめれば、ほら、こうやってできるようになったじゃないっていうのを見せないと、示したものの凄さが全くわかんないですね。だから抽象的すぎるものが多い。英語も多かったですね。こうやってやればできるようになります。こうやってやると理解できるようになりますって言ったけど、例文が一個もないとか、例題が一個もないとかっていうのが多かったですね。関連して言うと、情報量が多すぎる。多くのことを見せたいっていうのはわかるんですけど、多く入れすぎちゃってるせいで、ほったらかしな部分が多かったですね。で、例えばこういうルールが当てはまるものにはこんなのがあります。出してくるけど、そのうちの1個しか結局触れない。他のその例どうなっちゃったのっていうのが多かったですね。これ何人にも当てはまる。次はすごいもったいないなと思った人がいる。著作権違反ですね。やっぱ著作権違反は出せないので、あのですね、引用の範囲で OK なものはあるんですけど、引用の範囲を超えちゃってて、もうこれは出したら完全アウトっていうのが何人かいます。世界史とか日本史は分かんないんですけど、ああいう資料は大丈夫なのか分からないんですが、英語とかでですね、それは出しちゃもうダメ、完全アウトっていうのが何人かいます。ここの大学の問題とかね、そういうので引用とかっていうの出せるんですけど、そういうのをやっちゃいけないところってあるんですよ。その引用で出してももうアウトっていうところがあるので、そこを出しちゃってる人が何人かいますね。で、あとやっぱ画角、こういうのはやっぱり難しいところでありますね。映像授業のやはり難しさであるんですけど、やっぱホワイトボードとか黒板がやっぱりこう斜めになっちゃってるとかね、こういう風な斜めでやってる人もいましたね。見ててすごいうーってなっちゃうんですよ、そういうのは。で、声帯ですね、向き合い方、板書してるところと自分がどこの位置に立ってるかっていうのはやはりちゃんと分かってないといけないですね。やっぱ画角からはみ出ちゃうとか、なんだかよく分かんないものが映ってるっていうのはやっぱ気になってしょうがないですね。やはり画角は大事になります、映像授業では。で、あとはやっぱ間が長い。明らかに次何だったっけなって考えながらやってる人、それ自信のなさがやっぱ見えてしまうので、こっちはまあカットするでもいいし、何かしら知らないとやはり自分が何やってるかも分かってないのかなっていう風に、ね、思ってしまうので、まあやっぱ若い人には多いですね、そういうので。塾の先生とかやはりそういうのって結構多いんで、ね、自信を持ってこうボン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 喋ってる人の方が、ああ先生って感じだと思います。ただし、まあまあこれも一種格闘技戦みたいな感じなんで、様々なパターンがあるので、そんな基本なんかぶち破ったものとかいっぱいありますから、楽しみにしておいてください。明日から講師オーディション見てください。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching.